立派に任を果たしている。自分もそうありたいものよ。現状を打破すべくこの地に立つ。各自任務を全うせよ。ご加盟を。私は今の立場から引くとしよう。後継はお前だ。嫌とは言わせぬぞ。は、この大任必ずや果たしてみせましょう。私に何かご用でしょうか。自分は引退する。この任はお前に引き継ぎたい。は、謹んで拝命いたします。あなたは不器用な自分を受け入れてくれる。この行幸は今でも信じられん。この先も共に過ごしてもらえるか、次の機会に答えてほしい。不器用な自分だが、あなたと共に乱世の困難を越えていきたい。うつつか者ですが、よろしくお願いします。私は恵まれていますね。この乱世に好きな方と結婚できるなんて。あなたは自分にとって女神も同然。この先命の限り恩美をあがめる。義兄弟とはただ支え合うものにあらず、互いを照らし高め合うのだ。義兄弟よ、これからも共に力を合わせ使命を全うせん。
義兄弟の契りにふさわしい良き場所があったものよ。悪くない気分だ。芝中達、この絆に準じると約束しよう。天下を目指す人は道半ばだ。自分はこの地より再び立ち上がる。くそ、どこに逃げた。まだ遠くには行っていないはずだ。おい、おい、これも重要な戦果でしょうな。この財貨を用い対面を果たすことこそが自分の使命だ。よくここまで集められたものですな。愚かにも戦場に財貨を置くのだ。奪ってやらねば悪かろう。おい見ろよ、あいつが例の。ああ、戦場の死神ってやつか。おっかねえな。あなたこそ本物の英雄だ。私も見習わなくては。元文官の自分がそう言われるとは。乱世は予想のつかないことだらけよ。お前がいるにもかかわらず私を狙うとは、バカな賊もいたものよ。お前は立派に任務を果たしてくれた。実にいい腕をしているな。
今夜の戦果はこんなもんでしたぜ。あるところからはどんどんむしり取ってやりやしょう。我らの任務達成まであと一歩となった。皆それぞれの使命を全うせよ。おい、この町の発展は目覚ましい。早速ここの地図を作り直さねば。この地も変貌を遂げたものだ。ふん、廃れるよりははるかにマシか。そこまでして成長を望まれるか。よくここまで成長したものだ。人々の底力、並大抵ではないな。金の出所など些細なこと、いかに使うかが重要かと。これも大名を果たすために選んだ道。悔やむまい。ついに天下統一がなった。
任を果たせたのは皆の努力の賜物だ。感謝している。私の知略、これからも獣王に振るってご覧に入れましょう。ついにここまで来たわ。さて、ここが始まりよ。お前たちも脳神として我が知性を支えてもらうぞ。困難な任務を達成されましたか。あなたの遺訓を後世まで伝えましょう。